勝利を我らに。やったわ。消え失せなさい、悪しき幻影よ。気高きお姉様はそのような言葉は口にしない。あなたはお姉様なんかじゃないわ。
お姉様は最後まで希望を持っていた。決して後悔などしていない。うん。こんな胸クソ悪いものを見せる奴は一人しかいない。姿を見せろ、ホメロス。大好きなお姉様を思う心。愛というやつか。くだらない、くだらない。グレイグ、まだ生き延びていたのか。相変わらず執念だけは立派だな。そのしぶとさ、尊敬に値するよ。さて、ここまで来てもらってなんだが、この先はウルノーガ様がおわす領域でな、貴様らが入っていい場所ではないのだよ。今すぐご退場願いたいところだが。虫けらが頑張ってここまで来たんだ。記念にこの魔軍司令ホメロスが貴様らを直々に葬ってやろう。どうだグレイグ、素晴らしいだろう。この体、この魔力、俺は貴様を超える力を手に入れたのだ。ホメロス、本当に魔物になってしまったのか。行くぞ、貴様らの屍をウルノーガ様に捧げてくれるわ。気を抜くな。虫けらめ。くだらない、くだらない。体が熱い。闇に惑え。一気で行くぞ。今だ。お助けします。くだらない、くだらない。砕け散れ。
行くわよ。見かけるてろ。ザコが無駄だ。くだらない、くだらない。どうだ？集え！くだらない。
くだらない。くらえ、満月のナイン、朽ち果てろ。まさかそんなバカな。俺は六軍を束ねる魔軍司令、この俺が貴様らに敗れるというのか。またそうやってお前は俺の先を行くのか。お前が称賛を浴び光り輝くほどに俺は影になっていったな、グレイグよ。俺はただお前のようになりたかっただけなんだ。先を急ぐぞ。
つもなく邪悪な気がこの先から。きっと、この先に。ウルノーが、ついに決着をつける時が来たか。行くぞ！ちょっと何よこれ！体が動かない。まんまと騙されたようだな。このホメロスがあのまま終わると思うたか。あいつら倒したはずだろ。まさか復活したってるか。最後はやはりこうなるのだよ、グレイグ。お前は俺にはかなわない。魔王様のもとに行きたくば一人で行くがいい。その代わりこやつらの命はもらっていく。一人ではない。俺は勇者の盾、ケンタル主を一人にはさせん。侮るなホメロス。もはやお前の騙し討ちなどに屈する私たちじゃない。この程度の力でわしらは止められん。貴様を倒してウルノーガの元へ行く。そして16年前の借りを返すんじゃ。私決めたんだから、勇者ちゃんと魔王を倒すって。世界中の笑顔を取り戻してみせるって。お姉様に誓ったんです、最後まで勇者様をお守りすると。一人では行かせないぜ。俺にも見させてくれよな、魔王をぶっ倒す勇者の奇跡ってやつを。まだやれる。ウルノーガ様、今一度お力を。ホメロス、もう終わりにしよう。嫌だ、まだ死ねない。お前を超えるまで俺は。ホメロス、お前は俺になりたかったと言ったな。だが俺は王に拾われて以来お前の背中を追い続けてきた。お前こそが俺の光だったんだ。今の俺があるのはお前のおかげだ、ホメロス。なぜそれがわからぬ。グレイグ、行くぞ。全てを狂わせた元気をウルノーガの元に。
勇者の名を継ぐ者よ。万物を作りし、命の大樹は死んだ。今や我こそが、このロトゼタシアの王。大樹の魂を得た我にとって、貴様など、吹けば散る一葉に等しい。人間どもめ、この全世界の王たる我が貴様らの骸に刻み込んでやろう。永遠に消えることのない絶望をな。
した。ここからですわ。たれよ我が影。黄金のデクトルレー。
が熱い。蒼天グラタン、永遠に降臨せい。の名を継ぐ者よ。だが、我は俺の万物の頂点なり。剣に宿りし力を持って全てを滅ぼさん。今はしき大樹の子らよ、貴様らの命我が身に委ね、永遠なる闇へと落ちるがいい。
サリー、テスト。今こそ癒しの雨を。体が熱い。
今助けるぞ。ライガー・クラッシャー！燃えてきたわ！よくぞウルノーガを倒してくれました。
これでロトゼタシアは息を吹き返し、再び命で満ちていくでしょう。今の声は？ここはもう持たないわ。みんな行きましょう。ウルノーガを倒したのね。けれど多くの命が失われてしまった。あの光は。もしかして。命の大樹が蘇っていく。ウルノーガが取り込んでいた大樹の魂が元に戻り、命の大樹が息を吹き返したんじゃな。この景色をお姉様にも見せてあげたかった。帰ろうぜ、みんなのところに。Thank you.
姉さま、見てください。今日は世界が平和になったお祝いをするため、こうして皆さん来てくださったんですよ。ああ、命の大樹があんなに気持ちよさそうに葉を広げていますわ。今までいろいろあったけど、私たち本当に世界を救ったのね。悪しき魔王の手によってこの世界は一度闇に覆われました。私たちは尊い多くの命を失った。でも私たちはこうして生きています。生きて笑っていればきっと何度だってやり直せますわ。それにいつまでも泣いていたらお姉様に怒られてしまいますものね。バッカじゃないのあんた。世界が平和になったってのに辛気臭い顔してんじゃないわよってね。ああ、こちらにいらっしゃいましたか。里の者が祝杯の宴の主役はどこだとしびれを切らしておりましてな。皆さんぜひ里にいらしてください。待ってました、祝杯の宴よ。さあ行きましょう。ラムダの人たちは厳格な方ばかりだと思っていたけれど、平和になって嬉しいのはみんな同じね。せっかくの宴だ、俺たちもパーッと楽しもうぜ。ベロニカが羨ましがるくらいにな。Thank you.
おい、勝手に一人で行くなよな。どうしたの？どこか行きたい場所があるなら、私たちもついていくわよ。そうね、平和になった世界も見て回りたいし、気になることがあるなら徹底的に調べておかなきゃ。なあ、そういえばグロッタの町の南で何か光っているのが見えなかったか？俺はあれが気になるんだが。まあ、どこに行くかはお前に任せるよ。それじゃ行こうぜ。体力使うもんだったとは。てめえゴリアテ、久しぶりに仲間に会うからってしばらく帰ってこないって言ってたじゃねえか。
パパの体調も良くなったし、なまった体を鍛えたいって言うから、私たちのダンスを教えてあげてたの。そしたら、パパダンスに目覚めちゃって、短時間でメキメキ上達したのよ。さすが、お姉様のパパよね。うるせえ。何がダンスだ。ずっと部屋を占拠して踊りやがって、いつまでここにいるつもりだってんだ。もう、パパったら素直じゃないんだから。お姉様が帰ってきたら、ダンスを見せてびっくりさせてやろうって言ってたじゃない。さっきだってダンスを踊ってみて、少しはお姉様の気持ちが分かったってカッコつけながら言ってたじゃない。パパ、本当なの？うるせえうるせえ、俺は騎士だぞ。ダンスなんてチャラチャラしたもんやってられっか。ありがとうパパ。私パパのダンス楽しみにしてる。いやだからあれだな、そのなんだ、死に日本はないのよね。わったよ。しょうがねえな、てめえの目ん玉が飛び出るくらいキレッキレのダンス見せてやら。そうと決まりゃ、早速今日から訓練場をダンスホールにして特訓だ。行くぞ、てめえら。かしこまりー。ふん、たお父様。おお、マルティナ、それにお前たちもよくぞ参られた。歓迎するぞ。まあよかったじゃないの。申し訳ありません、お父様。村の立て直しで忙しい時に私だけお暇をもらってしまって。いいんだ、マルティナよ。久しぶりに仲間たちに会ったのだろう。ゆっくり再会を楽しむといい。医師の村の復興が終われば、次はいよいよデルカダール王国の復興だ。その時は頼んだぞ、マルティナよ。ええ、もちろんですわ、お父様。愛する祖国デルカダール、いつかきっと私たちの手で蘇らせましょう。
ことがあったかの。とてもよく似た建物をどこかで目にしたような気が。この独特な装飾、確か神の民の里でも見たわ。神の民と関係があるのかしら。何か新しい発見があるかもしれないわね。ちょっと中を調べてみましょうよ。Thank you.
思議な壁画ですね。なんだか見入ってしまいます。この遺跡を探している間に神の民が書いた書物を見つけたんじゃ。そこにはこう書かれておる。ロトゼタシアの大地より生まれし、悠久の時間の流れを紡ぐ精霊、その名は失われた時の化身。失われた時の化身、この壁画にあるのがそうだろうか。神の民の伝承曰く、失われた時の化身が守りしは国念を司る神聖なる光。その光、輝きもゆる時、悠久の彼方に失われし者が大いなる復活を果たさん。復活って、もしかしてその光には失ったものを蘇らせる力があるってことかしら。それが本当なら彼女も。ん？思い出して、私たちには心の底から会いたい大切な仲間がいるじゃない。ベロニカ！お姉様が生き返る。ちょっとローちゃん、その光の力についてもっと詳しく書かれてないの？お、国念を司る神聖なる光、忘却の塔にて静かに輝けり。いにしえより神の民が守りし神秘の歯車手に入れし時、失われた時の化身が集う忘却の塔を目指すべし。神秘の歯車、それがお姉様を蘇らせる手がかり。少しでも希望があるなら絶対それにかけてみるべきだ。俺はそうして運命が変わったぜ。たとえわずかな希望でも、もう一度お姉様に会えるなら、私はその希望にかけてみたいです。だけど肝心の神秘の歯車は一体どこにあるのかしらね。神の民が守りし神秘の歯車、古文書にはそう書かれておったの。そしてあの岩壁の穴。もしかすると神秘の歯車はこの場所の近くにあるのかもしれん。あそこからさらに奥に行けそうだな。何か手がかりがあるかもしれない。行ってみようぜ。の歯車を見つけたのね。さすがは勇者ちゃん、グッジョブよ。
神秘の歯車手に入れし時、失われた時の化身が集う忘却の塔を目指すべしか。あとは失われた時の化身とやらが集うという塔を見つけろということか。なんとも雲をつかむような話だな。どうしたの？もしかしてお前何か心当たりがあるんじゃないか。実は俺も気になる場所があってさ、命の大樹の北に錆びれた塔があるのを思い出したんだ。もしも他に当てがなかったらケトスに乗ってそこに行ってみようぜ。何か新しい発見があるかもしれねえからな。